一つこの順序という非常に大切な役目があるわけですね。まあ一の学習もそうですけども、英語じゃ使い分けてるんですけどね、 1, 2, 3, 4, 5 first, second, third, fourth, fifth っていう使い分けてますけどね、日本語の場合は一緒になっちゃうんですね。1、2、3、4、5、1番、2番、3番、4番、5番ってこれ順序を表すと、この順序ってことは、まあ、位置を表すわけですね。で、位置を表すということは、それはもう数を表すわけじゃありませんので、また別の教え方をしていかなくちゃいけないんですね。上から3番目とか下から3番目とか、あるいは大きいリンゴから小さいリンゴまで5個いろいろランダムに書きましてですね、1番大きいのに1、2番目の大きいのに2、3番目の大きいのに3と書かせる。これは全くの別の、数字のもう一つの働きですから、全くあの別のこととして教えながらも子供に混乱させないように指導していく、まあ、いくということですね。その場合の3は数の3ではないんだよと、1の3だよという、まあだけどそれを子供に言っても分かりませんから、感覚的にね、教えていくわけです。そういう目でビデオなんか見てくださると面白いと思います。